11月の下旬ぐらい。下旬ぐらい、はい、花収穫、はいはい、じゃあまだあと1ヶ月ぐらいあります ね、 ありますね、はい、うん、今10月の、28日ですけど、うん、はい、今の時期だとどんな状況なんですか。今は収穫するのに 色づきが待ってる状態です。あ、うん、もうあとはじゃあずっと太陽が照ってくれれば甘くなる。そうですね、天気が天候が良くて、うん、天候に恵まれれば美味しいみかんができると思いますけど、うん、じゃあ晴れ間が続いて、はい、気温がだんだん下がってきて、はい、っていう頃にどんどん甘みが増してくるんですね、はい、うん、色づきとね、はい、うん、この木は美味しい、この木は甘みが少ないとか、はい、なんかプロの目から見るとやっぱり違いってあるんですか。見た目ではそこまで分からないですけど、はい、食べ比べれば、はい、正直言ってあります。あ、なるほど、うん、だから同じ何兄弟の中でも、はい、出来のいいこと出来の悪い子があると同じで、はいはい、まあ、まあ大なり小なりはあります。日が当たるところの方が美味しいですよね、日陰のところ。なるほど、うん、まあ、木全体に日が当たるように剪定してっていう感じですかね。あ、なるほど、はい、じゃあ下の方まで日が差すように。そういうふうに心がけてはいますけど、うん、はい、なるほど。今年の何だろう、傾向としては どんな感じですか。天候が雨が大雨が降ってまた出てっていう感じなんで、なかなか作業がしにくい面があるんですけど、まあ例年通りのみかんができたんじゃないかなっていう感じですけど。なるほど、じゃあ今年も順調にっていうことですね。そうですね、はい、そうですね、はい、はい、M サイズ中心に作る、まあ作る心がけてるんですけど、やっぱり天候に左右されて雨が多いと、まあ大きめになる傾向にあります。うん、M 玉が L 玉になってくるっていうことですね。この L 玉っていうのも、はい、味は結構甘いですか。そうですね、はい。うん、なんかね、お客さんちっちゃいのを結構好む傾向があるみたいなんですけど。そう、うん、そうですね、うん、最近そういう傾向にありますね、うん、なんか L も美味しいよみたいなのあります。まあ、L も美味しいんですけど、はい、うん、まあ、消費者心理っていうのがあるんで、はい、はいはい、じゃあ今年の出来を楽しみにしております。はい、はいはい、よろしく、皆さん食べてください。お願いします。